どうもひろまさです。今日はですね、櫃石島やってきました。でここね、櫃石漁港っていうところなんですけれども、今日ここでねメバル狙っていきたいと思います。でね、今日が7月の26日で、梅雨メバルというよりはね梅雨明けメバルになると思うんですけども、ちょっと20センチ超えるのが2、3匹釣れたらいいなと思ってやってきてます。でね、このポイントなんですけれども、こっちこう向かって、これがね沖に向かう鳩なんですが、奥までね、街灯が入ってて、結構ね小魚ベイトも入ってるということで、メバルもね追いかけて入ってきてくれてるんじゃないかなと思って、今日はここでねやっていきたいと思います。それでは行ってみよう。出ました。17、8センチかな。そんな大きくないけどメバルゲットです。17、8ないな、ごめんなさい。15センチかな、ゲット。でも可愛いからね、リリースしちゃいましょうね。出た。結構今手前で来ましたね。ショック。釣れました。これは20センチ超えてますね。いいサイズゲットです。イエイ、梅雨メバ、梅雨明けメバよっしゃー。イエイ、何センチかな、22、3はありそう。イエイ。意外と幸先よく、今ね3投目だったんですけど、ちっちゃいの1匹の後、
嬉しいな、結構幸先いいので、この後続くかどうかわかんないけどね。まだいてほしい。で、カメバルでも夏ってさ、暑いから夜の釣りが多くなっちゃうよね。レグイちょっとちっちゃいけどね。カサゴちゃんでしたね。そんなに進めるつもりなかったけど。結構ね、水深浅いんで、ジグヘッド 1.5g 使ってるんですけど、それでももう10カウントもすれば絶対底ついちゃってるんで、ちょっと早めにだから中層付近をね狙っていきたいなと。中層ばっかり狙っちゃうとすごいちっちゃいのがねすぐついてくるんですけど、乗らないんで、上層よりはね下を今つけてます。あー、20センチ超えてますね。イエイ。20アルナシブライダー来ました。イエイ。結構ね、当たり頻発するんでめっちゃ楽しいです。ちょっとねちっちゃいのが多いんですけど、こうやってキーパーサイズもねポロポロ釣れてたら今日はメバル煮つけ食べれそうです。同じとこずっと釣ってても荒れてくるんで、少しですね移動しながら釣りしていきたいと思います。オートリース
30超えましたね。いいサイズかも。よし。17、8センチぐらいのゲットです。イエイ。結構ね、手前で一気にひったくってきましたね。面白いです。あしちゃった。ショック。今ちょっと藻がすごい一面に広がってて釣りにくい状況なんですけど、この手前の際だけね、まだ藻がちょっとだけない状態になってます。でこの際もね結構釣れるんで、ちょっとね丁寧に探っていくと、もうほんとね浅い4、50センチかな、多分それぐらいの深さのところになるんですが、時々ね大きいのもいたりして、で、今もねずっと釣ってたんですけど、17、8センチぐらい。あ、これはちっちゃいか、ちっちゃいけど、こんな感じで1頭1尾ぐらいではね釣れてます。ただまあこういうのはちっちゃいですけどね。まあね、ちっちゃい、こんな感じでね数は釣れてます。はい、長考終了しました。今日ねここに来てだいたい4時間ぐらいかな。今がね12時ちょっと過ぎたぐらいなんですけども、10匹以上はねキーパーサイズ取れました。で、釣っててね、すごいちっちゃいのばっかりなんですよ。やっぱり14、5センチが多いんですけれども、その中にねたまに大きいのも混ざって、楽しむ分にはね十分楽しみました。途中ね釣り上げたのはいいけど、いいサイズポチャッとね海を落としたりとか、ちょっとね、もったいないこともしたんですが、今日ね帰って食べる分は十分あるかなと思うんで、今日はこれで終わりにしたいと思います。今日も動画を見てくれてありがとうございました。この動画が良かったら高評価、チャンネル登録お願いします。それではまた、バイバイ。